今日はですね、なんで疲れてるんですかね。この間にいろいろあったでしょ。お前のせいで。あ、もう疲れちゃった。もう今ね、ここからね、今3ページ目ですよ。2ページ目と3ページ目の間にさくらさんがとんでもないのぶっこんできてね。もうね、絶対言えない。そんな話はしませんよ。絶対言えない。しませんけど、この女とんでもないですけれども、今日は残りの時間を使ってね、こちらの企画をお届けしたいと思います。クワッド春の新コーナー祭り。新コーナーですかね、大好きだね、考えのね。もう本当にだって今うちの番組コーナーこれ1、2、3、4、5個あるんだね。だってさ、待って、そもそも新コーナー祭りってさ、前もついこの前年明け 2月とかやったよね。1ヶ月の、うん、1、2ヶ月ぐらいしか経ったって、ね、ああそうだ、冬のパン祭りだった。冬のパン祭りじゃねえ。新コーナー祭り。新コーナー祭り。だって今クロスジェネレーション、ブロージョー、引くは探せば見える、おいで。おいで。5つ。そうで、終わったのが、心のほころび。で、桜さんが、あみだくじで引いて、終わらしたのが、起きて眠り姫。奇跡。で、あと、まあ、桜さんの早口言葉。これコーナーじゃない。いやいや、コーナーです。あれコーナーだったんですか？桜彩音の早口言葉、ふーってコーナーです。ふー知らなかった。そういうコーナーです。終わってから知りました。そうそうそう、そういうコーナーがあったんですけれども。いやで、私すごい気になることがあるんですよ、先輩。何？クワッド春の新コーナー祭り。うん。クワッド。うん。クワッド？また考えちゃったの？また4個考えちゃったっすか。でも、でもね、なんかすごくね、嬉しそうなのよ。本当だ、ニッコニッコだ。多分ね、相当ね、今回自信あんだろう。今なんて指鳴らして。だからね、嫌な予感しかしないわ。私も嫌な予感しかしないんだけれども、まあ4つあるそうなので順々に紹介していきたいと思います。ではまず1つ目、こちらにございます。つげた、はい、アイアンマジこと、まじまじゅんじさん演じる謎めいたキャラクター、はい、つげふみガブリエルがですね、はい、ツイッターをしていたら書いていそうなことを送ってもらおうというシンプルなコーナーです。これ大好き。私このコーナー推しです。いや、これはつげた、やっべ俺これ来たべーわーべーわーべーわー、これ思いついちゃった。思いついちゃった。ツイッター、つげふみつげたーゴロチョイみたいなっていう深夜のそういうテンションね。そういうあれですね、はい、もうわけがわかりません。まあでもね、朝4時、朝4時に思いついたアホや。なんかということで、まあ、はい、つげふみ自体ね、謎めいててちょっとよくわかんないよっていうこともあると思うんで、まあぶっちゃけまじまさんがつぶやいてそうなことでも大丈夫です。だから、まあ、なのでニーソーとか、はい、おふんとかねとかそういうのも、多分オッケーなんだと思います。はい、というわけで、まあ一応例題をね、はい、作ってきたってことなので、作ってきちゃった、嬉しそう、嬉しそう、なので、読んでみます。はい、つげた、はい、キパトゥナウ。バカじゃねえよ。てか、これ、ドラマ CD 聞いた人しかわかんないっすね、うん。もうこれが言いたかったんでしょ。てか、このでっかい紙に。こうでっかい紙の無駄遣いもいいとこじゃないこれ。ほら、こっち見える？ほら。もう超もったいない。もう、ここに私絵描くよ。そしたら。私のお絵描き中にするからね。次。次。次げた。ブロジョにも、ニーハイの子がいる、だと、ペロペ。いや、やめておこう。これ、マジマさんでしょ？これ、マジマさんでしょ？だけど、W たくさんついてる。W たくさんついてる。ニーハイの子がいる、だと、WWW。ここ今私ちょっと、モノマネしたから、今。シャリーのモノマネしたから。無常さんのモノマネしたから。得意だから、さすがさすが、先輩、先輩、さすが。あ、じゃあ、ちょっと次読んでみて。じゃあ、いきますね。今日は、家飲みだな。ミルグムもおいで。優しい、超優しい。
の優しい真島さんのちょっとイメージで読まして、ね、でもやっぱり W4 つついてる。ミルク飲むおいで、ね、ここ真島さんだったら今日は宅飲みだな、だな、あ、宅飲みか、宅飲みだな、さすが妹さん、うん、でちなみに、うん、ウーロンハイみたいなそれもついたらなおよしみたいな、ね、これ一番矢作さんが得意なコーナーかもしれない。これ私送ろうかな私すごく得意得意超得意。いやー、いいじゃないですか、ね。というわけでね、まあ、こんな感じで、まあ、ゲフミが、言ってもおかしくない。はい、あとは、まあ、真島さんが言ってそうみたいなの、はい、ネタな感じなのをお待ちしております。はいはい。